はよう。今お風呂上がってドライヤーした。やばい、この期間朝風呂が習慣になりそう。です。激眠。誕生日スタイルになってんね。ちょっとさ、歯磨きしていい？乾いたかな。乾いたってことにしようか。私一番朝起きたりすること歯磨きなんだけど、今お風呂入ったからさ。よい、ちょっと持ってくる。そうだよ、しんちゃん二十歳だよ。めでたすぎる。と同時に今日は舞台初日でございます。緊張？昨日はめっちゃ緊張したけど、でもなんとか、ドボンね。私もやれる限りやってはいるんですけど、逆にみんなが諦めてるのかなっていう不安ではある。私はもうこれ以上時間が割けないです。だから本当に今日はもう2公演もあるから、どうすることもできないので、もうみんなに任せるしかないです。おかせっぱなしで申し訳ないんだけど、ありがとう。昨日は最初やばくて、回復結果もネタバレになっちゃう。待って、今日来る方と半身見る方いますか？コメントください。みんな衣装見ちゃったの？うまっ。大変見るからやめて。でもさ、多分ライブパークとかもさ、まあ、ヘトリは変わってくるけど、この曲ここにいるんだなとかも見えるんじゃないかな。昼より両方行くよ。うん、配信で。みんなゲネの写真見たんだ。髪の毛が多いの。ポッもある。ポッも平等。髪毛から出る方が多いけど、ひも毛いくときもある。
科目？科目からか。帰ってきた。あとはクレちゃんとユリが見に来てくれました。うん、私の紹介した感じでは弱い。ちょ、聞いて、今日もさ一番でさ、メイクもう眠いか、若干やっていくよ。アピール、どうアピールしたらよいか。ライブ中しかアピールできないと思うよ。舞台中はちょっとアピールは困ったちゃんかも。ごめんね。もうもちろん客席は見てるんだけど、マスクしてるから本当に誰が誰だか全然分かんなかったかも。サイリウムの色か。あ、阿部も来てた。阿部とクレナというか、ちょっとサヤにあと先輩方にはお会いしました。ごめんなさい、眉毛はない姿を見せます。今日は自分、あ、話すこといっぱいあるな。ギニプロ、まあ、今日から舞台なので、どうだろうか。まあ、もちろんね、まだ見てないから話すのよっていう方もいると思うけど、まあ、少しずつだね、話していけたらいいなとは思ってる。なんで、まあ、個人的に感想をくれた方が嬉しいかもね。まあ難しいね、舞台インスタとか。あ、フェイスシールドはずっとつけてます、舞台中も。なんで、パフを洗ったのかな、洗ってないよく覚えてんね。まだ洗ってない。まあ感想とかあったらDM とかのがね、私的にも嬉しいし、みんなからしても嬉しいんじゃないかな。でもなんだろう、まあ、いろんなスタッフさんとかも昨日見に来てくださったけど、昔エイタのマネージャーさん、マネージャーだった方は服部の演技見たことなかったけど普通に良かったって褒めてもらいました。褒めてくれました。かね、お世辞かどうかわかんない。撮影タイムの時はどの衣装ですか。撮影、それ言っちゃっていいんだもん。撮影タイムの時はじゃあゲレに乗ってた編みタイツの衣装ではあると思うんですが、前夜祭、後夜祭とかあるじゃないですか。その辺はもしかしたら変わるかもしれないですねっていう話、まだ未定です。
か、もう配信で見る方もいるもんね。緊張しちゃうな。銀河劇場って Wi-Fi 飛んでますか？私たちも Wi-Fi なさないと電波悪すぎて、そしたら昨日 Wi-Fi 設置されてたけど、ファンの方用の Wi-Fi かは分かんない。ね、衣装の話とかもしたいんだけど、ね、いやね、もう網タイツですよ、ネタバレって思うかな。ね、本当にでも衣装さんすごく分かっていらっしゃるので、あとはもう役演技して、もうメイク朝一で、私何時間かね、まあ、時間が空くのでやることはあるけど、空くのでドボンするつもりです。睡魔に負けず今日は2公演かな。マスクと紙マスクしていかないとさ、化粧よれちゃう。いや、どっちも配信だよね。今日は2公演。塗りたいものがあったのに忘れてた、すっかり。もういいか。でもね、楽屋にもうメイク落としがあるので、落としたかったら落としてやったら、あとはアンロケですね。どんな感じで映ってたんだろう、私何にも見てないからあれなんだけど、どうでしたか。忘れてたよね、ちょっといっぱいありすぎて。もらってないカンパケ、いつもくれるのに。頑張ってた。エチだったの、なんかあれ以上エチだったらしいよ本当は、噂によると。かね、どうカットしてどうしたのか分かんないけど、あれよりエチで結構まともにマシにした方って言ってた。やばかったのかな、やだ恥ずかしい。どうエロかったの、分かんない。こっちは真剣にやってるからさ、角度の問題、体勢とか際どいよね、恥ずいよね。編集に悪意があった。え、なになに、どういうこと。どういうこと。ワン、ちょっと、もうちょっと待って、682。うわ、ウインナー食べたい。600、待って、リップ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 
リップ流して。うわ、やばい、レッドアイズとか多分4話くらい見てない。コンビニでウインナーって買えるかな。実はね、1週間前くらいにウインナー切ってさ、ラップに包んで冷蔵庫入れてあるんだよね。焼くだけなんだけど。冷凍じゃない、冷蔵なんだよね。ウインナーパンって絶対マスタードとか入ってるやん、マヨネーズとか。嫌なんだ。昨日夜マック食べた。そう、弁当にしようと思ったんだけど、弁当にする時間がなくて。切ったら痛むかな。やばい、冷蔵庫を全然消費してないからね、最近。料理してない。1週間気になるか。でも3本くらいしかなかったから、まあ、3本ならもともと賞味期限切れてるし多分。1週間はやばいか。マジで食べてないんだよね。作ってない。だって今朝これでさ、帰ってきたら何時だ ?11 時くらい。もうあとか。魚とかもなんかさ、買ってきて洗わず冷凍してるんだよね。やばそう。バカかな。でもここ2週間くらいずっと料理しなさそうな雰囲気だよね。どうやって生きていけばいいの。お弁当がある。コンビニで買っちゃうんだよね。でもね、お弁当系のさ、肉じゃがが出たんだけど、自分で作った方が美味しかった。超失礼。超失礼だよね。天狗かこれ。味がめっちゃ薄かったんだよね。味ない肉じゃがとか嫌じゃない。醤油の味の砂糖も味もだしの味もしない肉じゃがなんて嫌じゃない。でもさ、なんか本番中とかってそんな食べないんだよね。実際も衣装とか着るし、だからさ、そんななんかお弁当を全ペロペロリ完食することがないんだよね。なんかもう基本味ないものって嫌だ。もう化粧道具とかもさ、足りないものだらけでさ、
結構借りたりしてるんだけど欲しい。差し入れか。でもやっぱお菓子系が多いからさ、めちゃくちゃお腹が膨れるわけではないのよ。私おとつい差し入れした。おとつい昨日かな、おとついか、コンビニでお菓子の詰め合わせみたいなの買って、もうそんなものしか買えなかったんだけど。いや土曜日か。あ、そうセブンのやつ。なんでわかったの？なんかやってきてください、髪内巻きにしてきてくださいみたいな言われてたけど、もう無理動けん。もうあっちでやる。もうあっちでやる。無理。カラコンね、入れた方がいいよねっていう話にはなってるんだよね。ですがもうあと2個しかないやんけ。もう持ってくだけ持ってくるか。相方さんも寝てるよ。時間が別なのよね。なんで一番なのかな。優しいからってことにしてるんだけど今。間違ってはない。朝弱いよ。今日だってなんか最近ねお父さんに電話かけて起こしてもらってるんですけど。お父さんの電話に全然気づかなくて、りーちゃんが寝ぼけながら、ゆーちゃん電話かかってるよって言ってこれってこれって起きた気づ。いや遅刻するよ、さすがに。こんな毎日早起きだったら遅刻する。さすがに流石にしますよ。続けば。でもりーちゃん多分覚えてないんだよね。多分覚えてたとしても秒で寝ちゃう子だから多分大丈夫だと思って。なんかさ755とかさコメントでさコメントとかオンにしちゃうけどできないんだよね。インスタの DM とかもさみんなが一回送ってきたら通知なんないんだよね。初めて送る人がテレンってなるだけで、もう前から送ってくる人は通知なんない。足しびれた。ツイッター、私ツイッター全部通知オフにしてる。だっていいねとかリツイートとかリプレイ来たらそれこそねトゥルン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 ってなるかもしれない。
と人気者だからね。どうやってやるか分かんない。何時に家出たら間に合うんだっけ。そもそも テレビの目覚まし機能、アラームで起きれるから大丈夫。アラームで起きれるから大丈夫。間に合うかな。うん、大丈夫、余裕を持って起きてる。出ます。あ、みんなが心配してくれてるのね。間に合うさ。なんか食べてから行きたいんだけど。ポッキーとかあるわ。こういうお菓子類をね、いっぱい持ってけば、なんとか。何そう？神田明神さんでやったやつ、まだちょっと置いてある。ずっとコメント止まってる。そう、これ今までの差し入れ全部食べなかった分が残ってる。賞味期限大丈夫？大丈夫？大丈夫？全部お菓子差し入れ持って貯めてた。じゃあ思ったより早いんだよ。もうちょっとできそうだ。僕はもう着替えた。これレッスンに、ドーナツ食べよう。天気いいんだ今日。
みんなさ、毎日アイドルやってる子ってショールーム朝すんのかな。大体そうか。ねまつさん、ありがとうございます。嬉しい。忘れちゃいそうだよ。今写真撮っとくね。ありがとう、くまたわ。嬉しい。急にテンション上がった。うん、そりゃね。ありがとうございます。頑張ります。眉毛やばね。暗くね。いや、タワーもらって同じテンションとか嫌でしょ。逆にみんな同じテンションでいけるさ。もうそろそろ行かないと。みんなルナの剣心見てた。漫画なんだ。なんかやば。ランキングを読みたいと思う。ではランキングを見ます。13位、台湾中心アットマーク舞台初日楽しみます。超大目のトリドンさん、ありがとうございます。12位、おばけんさん、ありがとうございます。11位、まじばなちゃん、ありがとうございます。10位、まぼろしさん、ありがとうございます。9位、ゆきたんとマークうなたん舞台初日頑張ってさん、ありがとうございます。
8位、おまめアットマーク道民さん、ありがとうございます。7位、まことアットマーク初日頑張ってねーさん、ありがとうございます。6位、ゆうきさん、ありがとうございます。5位、 TK トンからアットマークタイのうなとりどんさん、ありがとうございます。4位、ロロアットマーク初日ファイトさん、頑張ります、ありがとうございます。3位、イナジアットマーク二十歳のユナを彩りたいさん、ありがとうございます。2位、ことぶきさん、ありがとうございます。そして1位が峰松さんです。熊田川もありがとうございました。感謝。ということで、今日から何日間ですかね、何日間だ、舞台あります。みんなが来る日だったり、配信見る日は755のコメントだったりで教えてください。それでは行ってきます。また画面越しか直接、さようなら、バイバイ。